今日から俺はここに住むんだ。ああ、最高だ。夢にまで見たマイホーム。入居当日、ルンルンで家に入ってみたら。誰？すでに火が焚かれている暖炉、その前でくつろぐ少女。おおよそありえない光景が広がっていたんだ。あら？あなた誰？お客様かしら？少女はグラスを優雅に揺らしながら俺に微笑みかけてきた。もう、情報量が多すぎる。こんなちっちゃかめっちゃかな状況が糸を紡ぐように折り合って、一つに繋がっていくなんてこの時は思ってもみなかった。なんていうか、人生って、ドラマみたいだ。俺はごく一般的な独身の社会人だ。職種的に可能ということで完全在宅ワークで仕事をしており、悠々自適な生活だ。数年前までは実家で暮らしていたのだが、いつまでもすねをかじるわけにはいかないし。俺の仕事中は物音や家事のタイミングなど、何かと気を使わせてしまう。俺としては気にしないつもりだったんだけど、家族に気を使わせるくらいなら一人暮らしをしようと決心したのが数年前。実家に比べたらかなり狭いマンションで暮らしている。一人暮らしは思いのほか寂しいというのは本当で、仕事以外の時間はとにかく暇だった。これまでは家族が騒がしくしていたから、むしろ静かにしてくれと思っていたのに。快適だったのは初めのうちだけ。次第に無音の時間がとても寂しく感じるようになっていったんだ。いい年した大人が恥ずかしいけどな。そんな俺は、動画配信のサブスクに入った。仕事って言っても丸一日やるわけじゃないし、暇な時間はかなりある。その時間を使って映画やアニメを見たらとても有意義だろうと思ったんだ。そしてその予想は大的中。映画ではないけど、俺は海外ドラマにドハマりしたんだ。特に好きなジャンルはアメリカのホームドラマ。まるで実家にいるような安心感で、くすっと笑えるのがとても楽しい。あとは学園ドラマも結構好きだ。日本じゃありえないようなスクールカーストがあったり、プロムパーティーなんていう高校生のパーティーがあったり、地味な青春時代を過ごした俺には眩しすぎる世界だ。青春、といえば、ドラマでは青春イコール恋愛という図式が書かれがちだ。学園ドラマはほぼ必ずと言っていいほど、誰が誰のことを好きだとかの恋愛関係の人間模様が書かれる。中には共感する人もいるのだろうが、残念ながら俺はそうではない。ここ数年恋人なんてできた試しがなかったからだ。最後に彼女がいたのは確か大学時代。卒業後、それぞれ就職して別の道を進んだことで自然消滅した。それからはずっと独り身だ。これから恋愛できる見込みもないし。ある時俺は、自分の中で温め続けていたある計画を実行することに決めたんだ。それは、30歳になったらマイホームを購入する、という計画。あの頃夢見ていたような、結婚して子供がいる状態とはだいぶ違うけど。まあこれはこれで俺らしくていいかもしれない。俺はマイホームを買うのにあたってどうしても譲れない項目があった。それはズバリ、暖炉があること。俺が好きなアメリカのホームドラマには、暖炉のある家が非常によく出てくる。暖炉の前にラグを敷いて、温かみのあるインテリアを置いて、考えるだけでワクワクする。もちろん今住んでいるマンションや実家には暖炉はない。というか、日本の気候と現代の技術力で暖炉って現実的ではないよな。でも欲しい、マイホームは妥協したくない。そんな思いで不動産サイトを見漁る日々だった。そしてある日、ついに理想の物件を見つけたんだ。その家は年季の入った中古の一軒家。隣の県の、ど田舎な地方にポツンと立っている。外観からして俺の好きな海外風の家。写真を見漁ると、念願の暖炉もきちんとある。しかも、
こんな安いの。そう、田舎でアクセスが非常に悪いのと築年数が古いため破格で売られていたんだ。この金額じゃ、都会ならマンションも買えないレベルだ。俺は迷うことなく不動産屋に連絡をした。実家の家族も俺の夢を応援してくれたからな。小旅行気分で内見に行ったらもう俺の理想通りだった。しかも、前の人が残していった家具を気に入ればそのまま使ってもいいとのこと。最低限のメンテナンスだけしてくれれば掃除は自分でやると言ったら、さらに値引きもしてくれて、あれよあれよと契約は進んでいき、超素敵な家具付きの一軒家に住むことに決まったんだ。これまでは仕事部屋と居室の2部屋しかなかったけどこれからは違う。仕事部屋、リビング、寝室、それから書斎。プロジェクターなんかを買っちゃおうか。引っ越しまで新しい家をどうするかばかり考えながら過ごした。そしてついに迎えた引っ越し当日。俺は車を何時間か運転して新居にたどり着いた。引っ越し屋さんはもう少し後になって到着するらしい。事前にある程度片付けておいたから、あとは最終的な掃除をするだけだ。今日から俺はここに住むんだ。ああ、最高だ。これが、俺の夢にまで見たマイホーム。深呼吸をして、ガチャッと重たい玄関扉を開けた。丁寧に靴を揃えて脱ぎ、改めて一部屋ずつ見て回る。仕事部屋はここだな。小さい冷蔵庫を置こうか。ああ、この棚アメリカンスタイルで本当に可愛い。ふんふんふん。鼻歌混じりに家の中を見ていく。鍵はもらってるからもう何度か来ているのに、なんだか新鮮な気持ちだ。そしてついに暖炉とご対面だ。リビングの扉を開けるとそこには、すでに火の焚かれている暖炉があった。君は誰？そして、暖炉の前でのんびりくつろいでいる少女が一人。しかも手にはワイングラスまで持っている。それはジュースだよね。ってそうじゃなくて。もう、突っ込みどころしかない。一人で大騒ぎしている俺のことを少女は冷静な顔でじっと見つめてきた。あら？あなた誰？お客様かしら？そして優雅にそう言ってのけたのだ。いや、客っていうか、俺が家主っていうか。よくわからないわ。何の用？少女はあからさまにいぶかしんでいる。不法侵入してるのは間違いなくこの子だ。でも状況的に見たら俺もちょっとまずいのか。とりあえず、君は誰なのかな？どうにか冷静になって少女の身の上を聞いてみた。そうすればこの意味不明な状況が理解できるかもしれないし。と思ったのだが。人に名前を聞くときは、まず自分から名乗るべきではありませんの？ふんと高飛車な感じで笑われてしまった。ああ、それもそうだね、失礼。俺の名前は一致だよ。今日から正式にここで暮らすことになっているんだ。ここで暮らす？そうだよ。さあ、次は君の番だ。少女は少し目を伏せた。長いまつげが印象深い。私の名前は、ソフィア。私の秘密基地。少し恥ずかしそうにぽつりと言った。ソフィア、という名前の通り、この少女は見た目からして非本人ではない。明るい茶色の髪にくっきりした目鼻立ち。そんな子が綺麗なワンピースを着ているものだから、まるでお人形さんみたいだ。しかし名前だけでは素性なんてわかりもしない。さらに色々聞いていくことにする。ソフィアちゃんだね。日本語、上手だね。ありがとう。もう何年も日本で暮らしているもの。半分非本人みたいなものだわ。ちなみにもう半分は？アメリカよ。ということは、今俺の目の前に広がってる景色は、ホームドラマのリアル版ってことを。
これはすげえぞ。何言ってるの？いや、ごめん、なんでもないよ。そんなことよりソフィアちゃんはどうしてここに？ここ、私が前に住んでたアメリカの家に似てるんだもの。私今8歳なの。日本に来たのは多分4年か5年前。もう日本の生活にも慣れたけど、アメリカが懐かしくなる時もあるわ。久しぶりにアメリカに行きたいと思ってたら、この前ここを見つけたの。キッチンのところにある扉、鍵が開いていたわ。だからここを私だけの秘密基地にしようと思ってた。なのにあなたがここに住んじゃうでしょ？イッチさん。正規に契約しているのは間違いなく俺だ。だから絶対に俺は悪いことはしていない。なのに、子供の純粋な目で見られるとなぜか罪悪感がすごい。いいよ、ここ秘密基地にしてても。気づいた時にはこう言っていた。ソフィアちゃんはまさかいいって言われるとは思っていなかった様子で驚いている。いや、俺だって自分の発言に驚いてるぞ。と言いたいのをぐっとこらえて、ソフィアちゃんに微笑んだ。ただし、今日はこれから引っ越し屋さんが来るから一旦帰ってくれるかな？わかった。ここはイッチさんのお家でもあって、私の秘密基地でもあるのね。素敵、ありがとう。ソフィアちゃんは俺にぐっとハグをしてきた。彼女にとっては、自分の基地に侵入してきた見知らぬ男、である俺を怖がらないあたり。さすがアメリカの遺伝子を感じる。お友達の印に乾杯しましょう。そう言って、傍らに置いてあったバスケットから紙コップを取り出すと、おしゃれなボトルから紫色の液体を注ぎ俺に渡してきた。ごめんなさいね、ワイングラスは一つしか持っていなくて。いやいや待って、これ何？飲めばわかるわ、美味しいのよ、チアーズ。恐る恐る口に含んでみると、それはとっても美味しいブドウジュースだった。驚かせるなよな、まったく。何のこと？こっちの話。そんなわけで俺とソフィアちゃんの奇妙な友情はスタートした。引っ越しの片付けが落ち着いてきた1週間後。俺は自慢の暖炉の前でホットチョコレートを飲みながらくつろいでいた。その日は日曜なので仕事も休み。これぞ理想の休日だと思える過ごし方をしていた。その時、キッチンの勝手口からガタガタと音が聞こえて。何？俺はキッチンに走っていった。勝手口の曇りガラスの向こうに見えるのは小さな影。ソフィアちゃん。俺は勝手口の鍵を開けて招き入れた。久しぶり。元気だった？とっても。次からは普通に玄関のインターホンを押してくれよな。ソフィアちゃんはお構いなしに俺の家に上がってくる。イッチさん、今日はパズルを持ってきたの。一緒に遊びましょう。そして俺の飲みかけのホットチョコレートを見て。私も飲みたい。と言ってにっこり笑ってみせた。もう、天使のように可愛いなこの子は。きっとこの子のご両親はハリウッド俳優みたいにかっこいいんだろうな。メロメロになってしまいそうなのをぐっとこらえて俺はソフィアちゃんの正面に座った。そしてしっかりと目線を合わせる。その前に、この間のお約束はしっかり守ってくれた？もちろん、しっかりママに伝えてきたわ。実は、前回の帰り際に秘密基地の利用規約と称して、俺とソフィアちゃんは2つ約束事を決めていた。1つ目は、家族にここに来ることをきちんと伝えて了承を得てくること。2つ目は、万が一のために俺の連絡先を渡しておくこと。自分の電話番号を紙に書いて持たせておいたんだ。これならお互いに安心だし。ソフィアちゃんはこの約束をしっかり守ってくれたようだ。これママから。
そう言って小さな封筒を差し出してきた。中を見ると、母親からの手紙だった。お世話になります。こちらが私の連絡先ですと綺麗な文字で書いてある。今日は夕方にママが迎えに来てくれるわ。だからそれまでいてもいい？ああ、構わないよ。それからはソフィアちゃんが持ってきたパズルをしたりおやつを食べたりして過ごした。子供と接する時間ってこんなにも心が安らぐんだな。俺は話題の一つとして、何の深い意味もなく家族のことを聞いてみた。ソフィアちゃんのママやパパはどんな人なの？するとその途端、ソフィアちゃんの動きがピタッと止まった。ママはね、とっても優しくて綺麗で強くて私の自慢なの。パパは、わかんない。わかんない？いないもん、パパ。胸がぐっと締め付けられる。ごめんね。変なこと聞いて。大丈夫だよ。私が生まれた時からパパはいなかったの。前にママにパパはどこ？って聞いたら、旅に出てるって教わった。もしかしたら日本にいるかもしれないから、私はパパを探してるんだ。ソフィアこんなに大きくなったよって見せてあげたい。無垢な瞳でそう語るソフィアちゃん。俺は泣きそうになってしまった。俺はパパにはなれないけど、せめて、ここに来ている間は楽しんでもらいたい。パパ、見つかるといいね。ちなみに、イッチさんはパパじゃない？俺は違うかな。俺はただの秘密基地の管理人のおじさんだよ。なーにそれ、面白いね。その後は何事もなかったかのように楽しく過ごした。そして夕方になり、インターホンが鳴る。ソフィアちゃんと一緒に出てみると、モデルのような外国人美女が立っていた。すらりとした長身にソフィアちゃんそっくりの顔。目を奪われる、とはまさにこのことだ。しばらく見惚れてしまったが、女性の一声で現実に引き戻された。あなたがイッチさん、ですね？そうです。娘がお世話になっております。私はソフィアの母のレイチェルと申します。レイチェルさんは礼儀正しくお辞儀をした。せっかくですから、少しお茶でもいかがですか？いいのですか？ソフィアの秘密基地楽しみです。レイチェルさんは綺麗に靴を揃えて家に上がった。なるほど、ソフィアちゃんの上品さは母親譲りなんだな。お互いに自己紹介をして、軽い身の上話をする。レイチェルさんはとても気さくな人で、俺も話しやすかった。引っ越してきたばかりなのにソフィアがご迷惑をおかけしています。いえ、ご覧の通り俺一人では持て余す広さなので。っていうか、日本語ものすごくお上手ですよね。もしかしてネイティブ、ですか？いえ、私はアメリカ人で母国語は英語です。でも祖父が日本人でして、私はクォーターなんですよ。そうなんですか。私は小さい頃からおじいちゃんっ子で、たまに日本に来るのが大好きだったんです。ソフィアの父親とは色々あって離婚したんですけど、それを機に、祖父の近くで暮らそうと日本移住を決めたんです。日本語は幼い頃から祖父に習っていたので言語に関しては問題ありませんでした。ソフィアも日本語上手だもんね。でも英語忘れちゃいそう。それはいけないわ。お家では英語を使いましょう。そんなハイレベルな会話が繰り広げられる。それを聞きながら俺は考え込んでいた。そうか、レイチェルさんは外国でシングルマザーとして頑張っているんだ。レイチェルさん。なんでしょう？俺でよければ協力しますので、何か困りごとがあれば言ってくださいね。まあ、嬉しい、
頼りになりますね。綺麗な目を細めて微笑みかけてくれて、俺はなんだか照れくさくなってしまった。そしてその後、俺たち三人は思いもよらぬ共通の趣味があることが判明した。それは、映画やドラマ鑑賞だ。きっかけは我が家の暖炉だった。あの暖炉、好きなアメリカドラマに出てくるものに似てるわ。そう言ったレイチェルさんに、すかさずそのドラマのタイトルを聞いたんだ。すると、なんとそのドラマは俺が見ていたものと同じだったのだ。好きな作品の傾向も近いことがわかり、あの監督の作品はいいだとか、続編は絶対に見るべきだとかいろんな話で盛り上がったんだ。そして、今度みんなでウォッチパーティーをしようということになった。ウォッチパーティーというのは、みんなで集まって一つの映画を見るというもの。思い思いのスナックや飲み物を持ち寄って、リラックスしながら鑑賞する。そして見終わったら感想を語り合う。それが最高に楽しいんだ。それこそアメリカのドラマでは、ウォッチパーティーと、パジャマパーティーを同時開催したりもしてる。こういうアメリカの文化に俺は強い憧れを持っていたから思いがけず夢が叶って嬉しい。その日は日程と見る映画だけ決めてすぐに解散し、当日を待つことになった。ウォッチパーティーまでの数日間、俺はそわそわと落ち着きのない日々を過ごした。だってそうだろう？大好きなアメリカ文化を、本場の人と一緒に楽しめるんだから。しかも相手は美人のレイチェルさんとその娘のソフィアちゃん。これで舞い上がるなという方が難しい。仕事にも精が出るというものだ。そして迎えた翌週末。レイチェルさんとソフィアちゃんはお昼過ぎに我が家にやってきた。思ってたより早いですね。ちょうどいいバスの時間がなくって。聞けば、家は歩いて行けるくらいの近所らしいが、その日は祖父の家から来たらしい。レイチェルさんの祖父の名前はヒロシさん。ここからはバスで15分ほどのところで暮らしているそうだ。ちょくちょく顔を出しているのだという。でも早く来てもらえたならたくさん一緒に遊べるね。お邪魔します。ソフィアちゃんは早速お気に入りの暖炉の前に行った。そこでパタッと動きが止まる。ねえ、飾り付けはまだなの？飾り付け？パーティーならお家を飾り付けしなくちゃ。本場ってそんな感じなのか。俺たちのやりとりを見てレイチェルさんはクスクス笑っている。どうしましょう。うちには飾りなんてないです。ソフィア。ウォッチパーティーはそんなに派手にするものじゃないのよ。つまんないわ。よし、飾り付けしよう。いいですよね、レイチェルさん。そうだ、スナックももう少し買い足したかったんです。今から買い物に行きませんか？いいですね。みんなでショッピングだ。そんなわけで3人で俺の車に乗り最寄りの大型スーパーまで行った。最寄り、といえど、車で15分くらいの距離だから遠いんだけど、海外のものも多く置いているその店は俺たちにとってかなり使い勝手がいい。カートにポイポイと欲しいものを放り込んでいく。クリスマスのようなキラキラの飾り付けもソフィアちゃんセレクトでちゃんと購入。車に荷物を積みながら俺はつぶやいた。これ、絶対今日中に食べきれないな。それを聞いていたレイチェルさんがこちらに微笑んできた。それじゃあ、これがなくなるまで定期的にウォッチパーティーをしないとね。パチッとウィンクまでされて、胸がドキッと跳ねた。まったく、美人だからってすぐにほだされるな、俺。そして安全運転で帰宅しそれぞれでパーティーの準備をした。俺は引っ越しの時に奮発して買ったプロジェクターとスクリーンの準備。ソフィアちゃんは部屋の飾り付け。レイチェルさんは食べ物と飲み物の用意だ。さあできたぞ。こっちも OK。
飾り付けもバッチリ。さっきまでシンプルだった我が家が一気に華やかになった。ソファに並んで腰掛けて、部屋を暗くする。すごい、本物の映画館みたい。テーブルにはポップコーンをはじめナゲットやチップスなど軽食がたくさん。そして、レイチェルさんが持ってきてくれたアメリカンサイズのコップでコーラを飲んだ。今回選んだ映画はソフィアちゃんも見やすい王道のファンタジーもの。子供騙しかと思ったけど、意外と面白くて大人も見入ってしまった。しかもラストはご涙頂戴な感動演出もあって、映画が終わった時には俺もレイチェルさんもボロボロに泣いていた。ママ、一致。ソフィアちゃんだけが不思議そうにしていたっけ。そういえばソフィアちゃん、俺のことをイッチって呼び捨てしてくれたな。それがなんだか嬉しくて、感受性が高ぶっている俺はさらに込み上げてしまった。しばらくしてようやく落ち着いたのでゆっくり映画の感想を語り合う。あそこのシーンが良かったとか伏線は見事だったとか。この会話で俺とレイチェルさんはすっかり打ち解けて、いつの間にか敬語を使わなくなりお互いをフランクに呼ぶようになったんだ。そしてみんな熱弁を振るっているうちに、あたりは暗くなっていた。うわ、もうこんな時間。あら、ごめんなさい、長居しすぎちゃったね。送っていくよ。俺は車を出して二人を家まで送っていった。二人の家は比較的新しめのアパートだった。二人が無事に家に入るのを見届けて俺も帰宅した。さっきまで二人がいた家は妙に広くて、楽しかった記憶を思い起こさせる。また会いたいな。それからは、本当に定期的にウォッチパーティーを開くようになった。はじめはあの日に買ったスナックがなくなるまでなんて話していたけど、もうとっくに最初に買ったスナックなんて底を尽きている。毎回、買い物に行ってから映画を見るのが恒例になっていた。ある日のウォッチパーティーは豪華2本立てだった。昼過ぎから見始めたのに終わる頃にはすっかり遅くなっていて。夕飯、一緒に食べませんか？俺は初めて、レイチェルとソフィアを夕飯に誘ってみたんだ。すると二人とも二つ返事で OK してくれた。でもママ、私さっきスナックを食べすぎてお腹いっぱいだよ。ああ、確かに言われてみたらそうね。しまった。実は俺はこの日、朝から夕飯に誘おうと決めていたんだ。もっとこの親子と一緒にいたいという気持ちがそれほどに大きくなっていたから。でもスナックを食べていたら確かに夕飯なんて入らないじゃないか。自分の爪の甘さにがっかりする。すると、レイチェルが救いの一言を発した。それじゃあ、今日はあのスープにしましょう。もしかして、ママ特製スープ。そうよ。やったー。レイチェル特製スープ？話についていけていない俺にレイチェルは丁寧に説明してくれた。夕飯なのにお腹が空いていない時やちょっと食欲がない時は、野菜をたっぷり入れたお腹に優しいスープを作ることにしてるの。それがソフィアから大人気でね、うちの定番になったの。ママ、今日は何味にするの？そうねー。うちにある材料で良ければ何でも使って。俺も手伝わせてほしいな。あら、いいの？じゃあみんなでお料理ね。思いがけず、俺たち3人は並んでキッチンに立つことになった。ちょっと狭いね。あら、私が大きいって言いたいの？違うよ。レイチェルの指示のもとみんなで分担して料理をするのは楽しかった。いただきます。そうして完成したスープはほっぺたが落ちてしまうほど美味しかった。普段はミネストローネみたいな感じらしいけど、うちにはそんなおしゃれな食材はないので急遽中華風に変更してくれた。
いつものままのスープは赤いけど今日のこれも美味しい。いっちもお野菜切るの上手ね。あはは、恐れ入ります。俺はこの時、怖いくらいの幸せを感じていた。学生の頃に夢見ていた家族の姿ってまさしくこんな感じなんじゃないのか？俺はレイチェルに対して、特別な気持ちを抱いていることに気づいたんだ。和やかに食事の時間は過ぎ、いつも通り家まで送っていこうとした。でもその日はちょっと違って、祖父のひろしさんの家まで送ることになった。なんでも、少し用事があるから泊まりに行くらしい。俺は快諾して、レイチェルの道案内に従い車を走らせた。初めて助手席に乗るレイチェルを横目で見る。これって夫婦みたいだな、なんて変なことを考えてしまう。まあでもレイチェルはアメリカ人だし、きっと本人よりかは相手との距離感が近いのだろう。変な勘違いはするなよと自分に言い聞かせる。しばらく車を走らせて、ひろしさんの家に着いた。和風のお家で、玄関横の松の木が立派だ。すげえ。実はね、ひろしじいじが一気に会いたがっているの。よかったら顔を出してくれない？なんで？私が一致の話をしたら会いたいって言うのよ。純粋な瞳のレイチェルだが、それってつまりひろしさんは俺のことを勘違いしてる。それか、怪しい男と思われているんじゃないか。一気に緊張が押し寄せるが、ここで逃げ帰るのは一番良くない。流行る心臓を抑え、ひろしさんと対面した。ひろしさんはとても威厳のある人で少し圧を感じてしまうほどだった。はじめまして、一致と申します。君は、レイチェルとはどんな関係なんだね。ちょっとひろしじいじ、私たちは別にそんな関係じゃ。そうです。別に怪しいものではなく。俺とレイチェルが慌てていると、ソフィアが割って入ってきた。一致は私の秘密基地の管理人さんよ。もしかして、ひろしじいじも秘密基地が欲しいの？ひろしさんは口をつぐんだ。そしてソフィアに優しく笑いかけたんだ。そうか、お前の秘密基地を守ってくれているのか。教えてくれてありがとうな。そしてすぐに厳しい眼差しに戻って俺を見た。子煩悩って、こういうことか。どうなんだ？俺はソフィアと出会いそれからレイチェルとも親交を深めていった経緯を話した。ヒロシさんは一応は納得してくれたようだけど最後に俺に忠告してきたんだ。いいか、俺の大切なレイチェルとソフィアを泣かせてみろ。絶対に俺が黙っていないからな。はい。俺はヒロシさんに一礼して、レイチェルたちにも挨拶をしてすぐ帰路に着いた。そうか、もしレイチェルたちと家族になるのなら、ヒロシさんに認めてもらわないといけないのか。と、自分で言って驚いた。今俺、家族になるって言った。我ながら気が早すぎる。まだ告白すらしていないというのに。でも同時に、自分の気持ちがここまで大きくなっていることを再確認してしまう。さっきレイチェルがヒロシさんに、私たちはそんな関係じゃない。と言っているのを聞いたばかりなのに、いろんなことをぐるぐると考えてしまって複雑な心境になるのだった。いつか自分の気持ちを伝えたいと思いつつ、俺はタイミングを伺い続けた。そうこうしているうちに、あっという間に3ヶ月が経ってしまった。ソフィアは相変わらずうちを秘密基地にしていて、おもちゃも持ち込んでいる。それに、レイチェルと3人で出かけることも増えていった。とはいえ都会のように遊べる場所が豊富にあるわけではない。もっぱら公園に行ったりドライブしたり。でも、とても心が温かくなる幸せな時間だった。そんなある日、
家でいつも通り仕事をしていたら、スマホに着信が入った。誰だ？スマホを見ると、レイチェルからの電話だった。もしもし？イッチさん、助けて。どうした？切羽詰まった声だ。電話の奥ではソフィアが泣いている声も聞こえてくる。緊急事態だ。落ち着いて、何があったのか話して。レイチェルは電話の向こうで深呼吸したようだった。今、ソフィアと一緒にヒロシじいじの家に来ているの。家に着いたらじいじが床に倒れてて。大丈夫なの？すぐに救急車を呼んだ方がいい？じいじがどうしても救急車は呼ぶなって言い張ってて。一致お願い、病院に連れて行って。ああ、もちろんだ。すぐ行く。その間にかかりつけの病院に連絡して指示を仰いでおいてくれ。それから今の状態がわからないから指示があるまで下手に動かそうとしないで。わかった。俺は今思いつく限りのことを伝えて車に飛び乗った。救急車を呼ぶなだなんて。ご近所さんから話題にされたくないって思う人がいると聞いたことはあるけど、不安でいっぱいだった。信号待ちの時間が永遠に感じる。ようやく着いた時、ヒロシさんは油汗をかいていた。病院から受けた指示に従って後部座席に乗せ、すぐに発進させる。ヒロシさん、もうすぐ病院ですよ。ヒロシじいじ、元気出してよ。ああ、じいじは元気だよ。病院に連れて行けなんて頼んだ覚えはないぞ。何を言ってんのよ。ヒロシじいじはとにかくじっとしていて。ヒロシさんは苦しそうにしながらもずっと耐えていた。おい、若造。はい。レイチェルとソフィアのこと悲しませてねえだろうな。全力で大切にしているつもりです。ちょっと、今そんな話してる場合じゃないでしょ。レイチェルは黙っていなさい。ヒロシさん。俺は、ヒロシさんのことも心から大切に思っています。なんて言ったって、レイチェルやソフィアの家族の方ですから。ですからどうか、今はご自身のお体を最優先に考えてください。それっきりヒロシさんは黙っていた。そして病院について色々と検査をしてもらい、そのまま即入院となった。入院するときって着替えだとか色々持っていかないといけないんだよな。だから俺は車を持っていないレイチェルの代わりに、病院とヒロシさんの家を何度も往復した。そして数日後、ヒロシさんの体調がかなり安定してきたとのことだったので、俺はレイチェルと一緒にお見舞いに行くことにした。失礼します。病室に入ると、ヒロシさんは起き上がって窓の外を見ていた。来たのか。はい、具合はいかがですか？お前さんの顔を見たら悪くなったよ。もう、どうしてそういうことばっかり言うのかしらヒロシじいじは。プリプリと怒るレイチェル。そんなレイチェルを、ヒロシさんは退出するように促した。病室は俺とヒロシさんの二人きり。ものすごく緊張する。お前は、レイチェルのことをどう思っているんだ？いきなり確信をつく質問だ。俺は深呼吸して、姿勢を正した。俺は、レイチェルのことを心から愛しています。もちろんソフィアのことも。そうか。もう思いは伝えたのか。いえ、まだです。うちのレイチェルは可愛いんだ。うかうかしてたら他の男に取られるぞ。ずっと窓の外を見ていたヒロシさんが俺の方を向いた。レイチェルとソフィアを、よろしく頼む。ヒロシさん。話はそれだけだ。
可愛い孫を連れてきてくれるか。はい、わかりました。廊下で待っていたレイチェルに声をかける。二人で何話してたの？内緒。男同士の話ってやつかな。何よそれ。何の話だったのよ、とレイチェルはヒロシさんにもしつこく聞いたけど。もちろんヒロシさんも答えてはいなかった。でも何か感じ取るものがあったのだろう。なんでもいいけど、仲良くなれたってこと？ならよかったわ。と言って肩をすくめていた。そして病院の帰り道。二人で車に乗って、家に向かう。その道中、ヒロシさんの言葉を思い返していた。うかうかしてたら取られちゃう、か。信号待ちの時にちらっとレイチェルの横顔を見る。前を向く彼女は凛としていて、かっこよさと綺麗さが同居している。こんな綺麗な人、俺にはもったいないんじゃないか。何回したかわからない自問自答を繰り返す。信号が青になったので、無言のまま車を発進させた。一致、ありがとう。ふと、レイチェルが話しかけてきた。そんな。少しでも役に立てたならよかったよ。少しなんてもんじゃないわ。私だけだったら、きっと何もできなかった。あなたのおかげよ。きっとこの感謝は一生忘れないと思う。そこまで言ってもらえると俺も鼻が高いよ。あとね、ヒロシじいじは一致のこと決して嫌ってはいないと思うの。じいじはね、昔から素直になるのが苦手な人なのよ。一生懸命にヒロシさんをフォローするレイチェルが可愛かった。ああ、多分わかってると思うよ。ヒロシさんは男としても尊敬できるものすごい人だ。心なしか嬉しそうなレイチェル。俺は、今晩思いを伝えようと決心した。その日の夜は、もともと一緒に夕飯を食べようと約束していた。学校が終わったソフィアが帰ってきてみんなでご飯を食べる。その日はみんなで作ったシチューを食べた。食後にみんなでまったりしているとき、俺は意を決して行動に出た。あのさ、少し話があるんだ。不思議そうに俺を見るソフィアと何かを察している様子のレイチェル。俺は、二人のことを心の底から大切に思っています。大切に思うあまり、家族になりたくなってしまいました。レイチェル、俺と、結婚を前提に付き合ってくれませんか？それからソフィア、俺は君のパパになりたい。え？でも前に一致はパパじゃないって。確かに、俺は本当のパパではない。だからパパって呼ばなくてもいいよ。でも、俺は家族の絆を築いていきたいんだ。それから1年後。パパ、起きてー。おい、映画中に眠るとは何事か。うおー、すんません。何度目かわからないウォッチパーティーの最中。ソフィアとヒロシさんに叩き起こされた。あれから俺とレイチェルは順調に交際を重ねていった。そして、ソフィアも幼いなりに俺を二人目のパパ、と認識してくれた。基準をみんなが納得したタイミングで俺たちは入籍。晴れて本物の家族になったんだ。今は暖炉のある我が家で楽しく暮らしている。なんと、ヒロシさんも同居しているんだ。もう反対されるかと思ったが、意外とノリノリで引っ越してきた。これまでの家は親戚に譲ったらしい。賑やかすぎて落ち着かん。と言いつつ、目尻のシワが増えたことに俺はしっかり気づいている。本人には言わないけど。パパ？今ちょうどいいところなんだよ。ラスボスが出てきてピンチなの。頑張れー。まったく、みんなで映画を見るなんてくだらないことを思いつくもんだな。あら？その割にさっきから見入っているじゃない。一致、眠いならお布団に行けば？いいや、ここで一緒に見るよ。
ありがとう。俺たちはこれからも、この暖炉を囲んで幸せを積み上げていくだろう。家族4人並んで座るソファに腰掛け直し俺は目の前のスクリーンに集中するのだった。